なこと言われましても。頭がぐるんぐるんしちゃって、なんかこう右側に引き寄せられるのよね。わかるわかる、重力がおかしいっていうか。カシオさんにベッドに寝転がされちゃった。やーん、ほんとエロパティシエ。でも本当に楽しかった。本当に楽しかったね。ねえ、カショウ、かっこよかった？私たち、かっこよかった？腫れちゃいました？腫れちゃいましたか？何よ、その適当な感じ。感じ悪いですよ、カショウさん。私の歌、どうだった？カショウさん、違いますよ。めいちゃんは、カシオさんのために歌ったんですよ。違うわよ、別にそういうわけじゃ。めいちゃん、だったらなんで今、カシオさんを引き止めたの？それは、その…あんたが言ったでしょ。自分が何のために歌うのか、一番大事なことを確認しろって。もちろん、あの場所で聞いてくれる人たちのためにも歌ったけど、でも私は、あんたに向けて歌ったのよ。歌唱のおかげで歌えるって、そう伝えたくて。ことが好きって胸を張ってちゃんと言いたかったから。あれだけいろいろしてもらったら好きにならないはずがないよね。私だってカショウさんのこと好きですもん。
のタイミングで冗談なんて言うわけないじゃないですか。私たちだってもう子猫じゃないんですから。女としての意味で好きって言ってるんですよ。私が冗談で好きだなんて言うわけないじゃない。だからあんただってはぐらかさないでよ。めいちゃんのいつもの感じも可愛いんだけどね。でもこういう時はもっと素直にならなくちゃ伝わらないよ。いいの？この機会を逃しちゃっても。好きになっちゃったの。だからあんたにカッコつけたくて、情けないところ見せたくなくて頑張ったのよ。だからさ、私もカシオの恋猫にしてよ。お願い。死ぬかと思った。本当に死んじゃうかと思ったね、ゴロゴロ。はい、全然大丈夫です。幸せでいっぱいで。気持ちよくなりすぎて力が入らないけどね。これでついに私たちも恋猫ですにゃ。カシオさんは本当に猫殺しですね。その一応言っとくけどさ、本当に酔った勢いとかじゃないから。そうですよ。私たちちゃんとカシオさんが好きですからね。別にカシオさんの体が目的とかじゃないんですから。私はあんたのことなんか好きにならないはずだったのにな。
それでも好きになっちゃったものは仕方ないよね。あれだけかっこよく優しくされて落ちない女の子もどうかと思うし。そうね、好きになっちゃうのも仕方ないわ。ありがとう。あんたにそう言ってもらえて本当に嬉しい。ありがとうございます。すっごく幸せです。改めてだけど、これからもよろしくね、恋猫として。私も恋猫としてよろしくお願いします。じゃあ今日はギュッてしながら寝てくれる？私もギュッてしながら寝てほしいです。その分、ちゃんと抱きしめてくれてれば大丈夫でしょ？めいちゃんってば本当に甘えん坊さん。子猫なんだから、このくらい当たり前よ。そうだね。じゃあ私も、カショウさんのぬくもりいただきます。シナモン、昨日はお疲れ様でした。兄様も付き添いありがとうございます。シグレ、わざわざ本当に来てくれたんだ。何を言いますか兄様。最高のステージを彩った娘たちと兄様をお迎えに上がるのは妹として当然のこと。何もお手伝いできていない分、このくらいはさせてくださいませ。ありがとう。さすがにちょっと疲れたわ。まだ全然疲れが抜けないね。寝不足気味だし。ちょっとやめてくれる？にゃん、めいちゃんが怒る。めいちゃんもシナモちゃんも昨日はほんとかっこよかったよ。ほんとにかっこよかった。うんうん、自慢のお姉ちゃんたち。正直感動の余韻で無性にカラオケ行きたいレベル。まあよくやったと思うぞ。客もどえらい喜んでたしな。少なくとも所詮猫とかバカにしてたやつは一人もいなかったぜ。キキキ。こんなこと言ってるけど、お姉ちゃんパーティーで大泣きしてたんだよ。うちの妹たちが立派になってって。ちげえよ。あれはなんか一服盛られたシャンパンかな。おいナッツ、ニヤニヤしながら見んじゃねえ。おい。ま、当然よね。だって私らだし。ちょっと本気出したらこんくらいのもんよね。いつものめいちゃん星だね。メイプルもシナモンも改めて本当によくやりましたね。そんな何回も言わなくていいってば。そうだよ、改めて言われると照れちゃうし。本当に
よくやりましたね。え？黒ですね。完全勝利！私の完全勝利ですわ！よくやりました。本当によくやりましたよ。メイプル、シナボン。娘たち全員が兄様の寵愛を受けることになろうとは。あえてここはよくぞやりましたとでも言いましょうか。これぞいつからか夢見た桃源郷、私と兄様の楽園、猫の猫による猫のための猫パラダイスなるもの。聞こえていますか、海岸に住まう人々よ、水平線の向こうの国々よ、今日こそがめでたき我らが建国記念日となったのです。あがめよ、あがめるがいい。私も人のことは言えねえし、今後もあるから一応の確認なんだけどよ、いわゆる別の意味でも、その姉妹になったってことだよな。まあその下水言い方はあれだけど、まあそんな感じっていうか、まあそのそうね、小豆の考えてる通りで、その合ってると思うわ。そうか、まあなんて言えばいいのかわかんねえけど、おめでとうっていいのかな。一応私だってそう言われてなんて返せばいいかわからないけど、まあそのありがとう、これからもよろしくってことで。ややこれはメイちゃんとシナモちゃんもご主人様の恋猫になったってことですかにゃ。ご主人マジパネース超ハーレム鬼畜エロパティシエ、ちょっと生まれる時代と国間違えてるんじゃないかってレベル。僕はみんな一緒で嬉しいけど、でもその分お兄ちゃんには頑張ってもらわないとだね。そうですね、全員まとめて幸せにしていただかないと。水月家猫たちへの家訓その1、兄様への愛はトワにビッグバーン。本当は私も猫になりたい。中華街ですか、ご主人様。肉まん、ショコラは肉まん食べたいです。サメヒレ、私サメヒレが食べたい。丸くなってる姿煮のやつ。アイワナビー猫
you